あ、すみません、これは水中スピーカーなんですか？そうです。今は鳴ってるんですかね？鳴ってます。これが水中スピーカー、はい、黄色いのが水中マイクになります。こっちが黄色い方がマイクで、はい、青い方がスピーカー。プールの中にこれを沈めとけば。そうですね、ですね、シンクロナイズスイミングは全てこれを使って、これをつないで、それ専用、これが専用のアンプ。アンプです。 PA から引っ張って、PA タックから引っ張ってきたのをこれに入れて、はい、繋いで、スピーカーをまあプールの中に沈めていただいて、はい、それこれ1個沈めとけば 25m プールだったら大体どこでも聞こえるんですか？ほぼ6割ですね。ほぼ 25m だったら2個、あ、2個入れていただければ。実際水の中での聞こえ具合っていうのはどうも、うるさいぐらいです、ね、うるさいぐらい、はい、で空気中と違って水中の中っていうのは音がやっぱり少し高い、はい、高く聞こえますので、はい、まあ、ちょっとカンカンっていうような感じで高めに聞こえます、はい、全部が全部入ってるわけじゃないんですけども、はい、やっぱりリラクゼーションだとか、はい、あの競泳だとか、はい、そういった中でもスピーカーを使って指導したりだとか、はい、あ、ただ泳いでるの面白くないんで音楽を流しながら泳いでもらったりだとか、はい、そういったことでは使われてますね。お、 あと、まあこの黄色い方が温泉。あ、温泉、温泉等に入れてもらってます。まあ、ただお風呂入るんじゃなくて音楽聴きながら入りたいとか、あとこの音波振動っていうのがまあ体にいいというふうに言われてるみたいなんですよね。はい、あ、水、あ、水につけても、水にはつけられないですけども、まあ、水が絶えずかかる場所で大丈夫です、はい、これをあのこういう壁とかにつけとけば、ね、はい、壁がスピーカーになる。そうですね。